真摯なグレイシー一族にあって異彩を放つクレイジーグレイシー、ハイアンが名古屋レインボーホールに解き放たれました。大山よーく聞け、兄貴との戦いは何だ、お前はピエロか、チャラチャラしやがって。最近気に食わねえ柔道家がのさばっていてムカつくぜ。今回ばかりは神様が望まなくても早く終わらせるよ。兄ヘンゾが、そしてグレイシー一族が受けた屈辱をハイアンは決して忘れない。グレイシー最強の喧嘩や、ハイアングレイシー一族の敵は